皆さんこんにちは、ワンダリング龍一です。今回はですね、信長の野望創造戦国志伝の続きをやっていきたいと思います。で、プレイアブル武将はですね、上杉憲政ということで、今回が第7話ですね、やっていきたいと思います。で、最初にですね、ちょっと皆さんにお詫びというかお知らせがありまして、実は今回ですね、収録の時にマイクの電源をオンにするのを忘れてしまいました。すいません。というのがあってですね、声は、今この話している実況に関しては後撮りになっています。この点だけ、ちょっとね、今回だけご了承いただければ嬉しいなと思います。で、早速プレイの方は進んでいるんですけども、前回ですね、葛西家を攻め滅ぼして南部家に手を出していたところなんですが、今回はね、その南部攻めの続きになります。で、南部攻めをしているんですけども、今各方面に兵を派遣しているんですが、これは水戸城がですね、思いのほか固くて落とせなかった、落とすのが苦戦しそうというのがあって、各方面に、兵を派遣していっています。で、今ちょうど水戸城から南部春政が出陣してきましたけども、これがですね、久慈城、画面右の真ん中ぐらいに出ている久慈城ですね、こちらの方に攻め込んできてますので、この久慈城の方に春政を追うような形でさらに兵を派遣していくっていうのをこの後やっています。で、しっかりと防衛線を展開した後にですね、さらに南部攻めを継続していくっていうことになるんですけど、繰り返しになるんですけど、この水戸城がね、結構硬いんですよ。耐久が8500とかあってですね、まあ、容易には落ちないところでしたね。で、伊達との同盟は継続ということで、さらに工作をして、同盟を結ぶために使った信頼を上げていくっていうことをやっていますね。で、今伊達と同盟をしましたけども、今同盟状況でいうと、長尾、武田、北条、この3大国との同盟プラス伊達と同盟を結んでいるっていう状況ですので、もうこの南部攻めに集中できる局面ですね。で、今、水戸城にですね、攻めかかりましたけど、この水戸城が山城になっていて、山城はやっぱり普通に合戦で落とすとかなり兵を消耗するんですよね。というのもあって、山城の城攻めはやめて、包囲戦に切り替えたというところです。山城に関しては相当戦力差がない限りは、包囲戦にした方が、もしかしたら逆に城を落とすのが早いかもしれない。あとは兵の消耗が抑えられるかもしれないっていうところですね。ものすごい兵力差があれば、もちろん力攻めにしてしまうのがね、いいかなと思うんですが。で、今水戸城を攻めているんですけど、これと合わせてですね、各方面に兵を派遣していっています。南部攻めでいうと、今画面ちらっと出ましたが、野辺地城、あと画面左側にある独孤城ですね。この辺りに兵を派遣していっていて、水戸城と同時並行的に攻略戦を進めていってます。というのもですね、特に伊達になるんですけど、伊達も南部領の方に侵攻してきているので、伊達と本当に城の取り合いが起きてますね。先に南部をどれだけ侵食できるかっていうので、この後伊達を攻める時の有利さというか、その勢力差というか、兵力差みたいなものがね、出てくると思いますんで、まあ、伊達に城を渡したくない。まあ、その一心から、多少無理をしてでも、南部をですね、同時並行的に攻めていってるというところですね。で、野辺地城を今落としましたので、この野辺地城の部隊を、さっきお話に出てきた独孤城、こちらの方に派遣していきます。まあ、独孤城を取った方がですね、おそらくそれより北を制することができるかなというぐらい、容易になりますね。独孤城さえ押さえておけば、独孤城から北は攻めやすくなりますからね。で、武田がですね、
ごめんなさい、武田じゃないですね。伊達と長尾家がここで仲違いを起こしてるっていうところです。で、当家はですね、長尾と伊達と両方とも同盟を結んでますんで、ここはもう静観決め込みましょう。まあ、潰し合ってくれて、勢力を削り合って、兵力を削り合ってくれるっていうのが一番の理想ですけど、伊達と長尾がぶつかるとやっぱり伊達の方がちょっと不利かなっていう感じもしますよね。国力差がやっぱり2倍から3倍ぐらいありますね。伊達はこの時最大動員兵数が5万ぐらいだったと思うんですけど、長尾に関してはこの時すでにもう11万12万ぐらいの、最大動員兵力になってますからね。まあ、正面からぶつかるとやっぱり長尾の方が分が悪いかなとは思うんですが、長尾に関しては武田とも今戦闘中になってますからね。で、その今話題に出てきた武田との同盟を今回は12ヶ月で結びました。まあ、なぜ12ヶ月にしてるかっていうと、今長尾と武田がぶつかっていてですね、武田がかなり押されている。このままいくと武田滅亡するんじゃないかなっていう気もちょっとしていてですね、もし武田が滅亡するようなことがあれば、その直前に武田の城をかすめ取ってですね、武田の優秀な家臣団を抱え込みたい、まあ、そういう思いもあって一旦12ヶ月で同盟を結んだというのが12ヶ月にした理由です。で、この後はですね、武田の情勢をちょくちょく見なきゃいけないんですけども、あの武田の情勢をちょくちょく見なかったことによってこの後ね、わーっていう展開になりますんで、ちょっとその時が来たらね、またそのお話をさせていただきたいなと思います。この水戸城がね、やっぱり硬いんですよね。先に独孤城を攻めているという状況です。で、硬いんですけど、この水戸城に関しても伊達がちょっと狙ってるような節がありましたので、まあ、ちょこちょこ少ない兵力を小出しにするっていうね、傭兵術、戦略術としてはかなり間違った展開ではあるんですけども、ちょこちょこ兵を派遣していっているっていうのがこの水戸城攻略戦になってますね。あとは、まあ、ちょっと話全然変わっちゃうんですけども、ついに待ちに待った大遠征、10月に行ってから約2ヶ月経ちましたけども、ちょうど来週あたりからですね、バンコクの方にまた遊びに行きますんで、その時にはまた PS ビータだと、収録用の機材ですね、一式持っていこうかなと思ってますんで、またタイのバンコクのホテルから収録をしていきたいなと思ってます。で、収録はですね、ちょっと PSO とか持っていくのはさすがに面倒なので、 PS ビータを持っていってですね、太閤立志伝か、もしくは久しぶりに信長の野望の天道あたりをね、やってもいいかなと思ってるんですけど、まだちょっとどっちをやるかっていうのは決めかねているんですが、収録する機材を持っていって、昼間の暇な時間を使ってですね、収録していきたいなと思ってます。で、時間があったらですね、まあ、昼間なり夜なりの、バンコクの様子もね、ちょっとビデカメかなんかで、収めてですね、実況動画の中で簡単にでもお伝えできれば、お見せできればいいかなと思ってますんで、そちらの方もぜひぜひ、皆さんにはですね、まあ、興味ない方ももちろん多くいらっしゃると思うんですけども、ご期待いただければいいかなと思ってます。で、この後はですね、水戸城を引き続き攻めていってるっていうところになるんですけども、やっぱり水戸城が固くて苦戦していっているので、今軍団、再編成をしてそこで攻めさせるための用意をさせているっていうところですね。この水戸城取って、さらにその北を抑えれば、もう伊達といつ開戦してもいいような状態が作り出せると思うんですよね。北条、長尾、武田とは同盟中ですので、まあ、南から攻められる心配っていうのは、今川義元がですね、その北条領を飛び越えてこうロングレンジ的に攻撃してこない限りは南に関しては安泰しますので、伊達を抑え込んで東北を制覇した後ですね、北条なり長尾なり武田なりと一大決戦に及ぶという展開ができれば、もう一人ぼっちで始めたこの関東関連物語も大いに盛り上がるんじゃないかなと、まあ、上杉範政としても本懐を遂げられる感じですよね。特に北条に圧迫されて長尾、まあ後の上杉謙信を頼ってね、越後に落ち延びていく上杉の頼政としては、まず北条と一戦構えたいなというところもあるんですが、ただ北条とは婚姻同盟結んでますからね、北条のお姫様を、
奥さんとして迎えているので、考えとしては、まあ、史実とはちょっと異なる形にはなると思うんですけど、まあ、長尾なり武田なりと一戦構える。北条の後ろ盾をもとに長尾武田を滅ぼして後にですね、最終的に北条と一戦構えるのか、それとも信長を滅ぼした斎藤をはじめ近畿畿内方面へと勢力を伸長させていくのか、そのあたりは皆さんのご意見とかね、アドバイスとか、その時の情勢とかを見ながら戦っていきたいなと思ってます。で、今独孤城を攻めていってるところですね。ただここで大崎家がですね参戦してくるっていう、まあ、まさかのびっくり展開になるんですけど、水戸城を置いて先に独孤城を攻略しに入ってます。これは安藤家伊達家対策として独孤城を先に攻略という方針に書いてますね。で、長尾との同盟は24ヶ月でもちろん継続させていきます。で、24ヶ月の同盟結ぶと信頼80失って20になってしまうんで、まあ、ここはすかさず工作してまた100まで伸ばしていきましょう。ここはもう兵力ね、小出しにするのをやめて大兵力を投入していく、そういう意味で今兵をかき集めてますね。で、3万数千の軍勢を集めて水戸城攻めに取り掛かるんですが、まあね、乗政のこのなんていうのかな、権威のなさなんですかね、出兵したらすぐ兵を引く軍団が多くて困ってるんですよね。まあ直轄領にすればもちろん下地に従ってくれるんですけど、軍団化しているとその軍団がですね、一旦出兵して出兵の構えを見せるんですけど、出兵した後すぐ兵を城に引っ込めちゃうっていうのをね、何度も見てるんですけど、ここは水戸城を総攻めするっていう意味で兵を大量に派遣、さらに独孤城を攻めていってるっていうところですね。今長尾と北条がまた互い連合を組み合って激突の構えを見せているというところですが、ここはどちらの連合にも属さないっていう得意の日和見外交を展開していっています。まあ、連合を結び合って勢力が拮抗してどちらかがでかくなりすぎないように牽制し合ってくれるっていうのはね、大変ありがたいんですが、ここでですね、初めて武田がこの箕輪城を残して滅びる寸前だっていうことに気づくんですね。で、慌ててこの武田攻めに取り掛かろうという状態です。で、そのためにはまず同盟を破棄しなきゃいけないんですが、信玄に同盟を破棄する使者を送ってですね、慌ててこの武田領へと進攻していくという場面ですね。で、先ほど独孤城、水戸城、まあ、南部領に3万数千の軍勢を派遣してしまったので、もうかなり軍勢が北の方に向かっていってるので、慌てて軍勢を武田領に戻していっているんですが、この武田領を取れるかどうか、最後のこの箕輪城を取れば武田の優秀な家臣団がそのまままるっと上杉の家臣になってくれるので、ここはね、是が非でも長尾にも北条にも渡したくない、まあ、そういう思いから兵を一気に武田領へと返していってるというところですね。お任せください、お任せください、敵将仕留めた。かしこまりました。ここでやっぱり武田信玄、武田家を抑えておけばこの後の展開が鬼のように楽になりますからね。やっぱり今一番苦しんでるのは武将の質、太田道灌こそまあ我が上杉家の最も優秀な武将ではあるんですけど、太田道灌頼みになっているところがあるので、なんとしても武田のね、優秀な家臣団を取りたい
そういう思いですね。養生を始めます。そうするとその能力上位になるのがほぼ全て武田の求心になる、まあ、そういう状態になるんですけどね。この先の長尾北条をはじめ大大名と戦いつつ、さらに二条五将を目指す、上洛を目指すっていう意味では優秀な武将がいくらいても困りませんからね。ここは三方郷から箕輪城攻めを観光していきます。ご命令を報告します。一番恐れているのはこの時長尾なり北条なりが武田領に侵攻してきて、武田をかっさらわれる、これを一番危惧しているので、もう兵をね次から次へと派遣していく、まあ、その派遣元を探しているんですが、いかんせんこの独孤城に今兵を集結させていたので兵が不足しているので、まあ、この兵力たちは南部攻めの方にもう集中させるっていう展開ですね。承知いたしました。これで伊達攻略の地盤ができる、足場固めができるっていうところですね。承知いたしました。かしこまりました。城がね気になってしょうがないんですよね。散々この箕輪城というか武田のことをすっかり忘れてたんですけど、武田がねもうこの箕輪城を残して滅びる寸前だっていうことに気づいたら、もう箕輪城に釘付けになっちゃうっていう、ね、まあ、実際この箕輪城をこの後攻め取るんですけどね、本当にこの棚ぼた的に武田を最後城を取れるっていうのはねラッキーでしたよね。まあ、ここまで長尾が散々攻めて長尾が侵食していたところだったのかなとは思うんですけど、我が戦お見せしましょう。ただこの国峰とかはね武田がもともと持っていたところだったような気もするんで、ここに北条も参戦してたんでしょうね。でここで長尾影虎、まあ、後の上杉謙信が武田と停戦しろって言ってくるんですけども、ここはもう断固拒否ですね。何が何でもこの武田の求心を取り込みたいんで、いくら謙信に頼むけれども、ここは完全に拒否をして城攻めを敢行していくぞ、そういう場面になりますね。かかれ隠れ。でまあちょっと城攻めを早打ちでバーッと送りつけてるんですけども、ここで武田領を奪い取ると。ここは貴様らの地獄よ。これが一式まるっと武田領を取るというところですね。まあこの範政もね武田に散々苦しめられたわけなんですが、その武田をね自身の手で滅ぼすことができたということで感無量だと思うんですけど、僕自身もやっぱり信玄はじめ馬場だったりね、そのあたりの武将が手に入るっていうのは本当に嬉しいですね。でおそらくこのあと斎藤家とかがね織田を滅ぼして優秀な家臣を多く召し抱えてると思うので、おそらく勢力を伸長させてくるんじゃないかなと思うんですけど、そのあたりも踏まえてですね武田の求心をしっかり抱え込んで、まずは伊達、ここを攻略していきたいなと思ってます。で伊達はまだ政宗が家督をもらっていない春宗の時代なので、まあとはいえ捕獲した敵に城を奪われましたですから、ね、で武田の方に夢中になっていると何度も安藤家に独孤城を奪われるという不始末を起こします。我に続け出陣するぞ。でもちろん独孤城はこの後取り返しにかかるんですが、先に武田のね急進をすべて召し抱えます。もう信玄なんか入ってきたらね、その信玄の前に
この範政の人望というか、その権威というか、その能力的な観点でいうと霞んで見えちゃうんですけどね。でここは刀集めのイベントの話が出てきますね。でまあちょっと話また少し変わっちゃうんですけど、太閤立志伝の方でですね、以前募集をしていた真田幸村でのプレイ、関ヶ原の戦いに参戦するかしないか、どっちのシナリオの方がいいかなっていうのを皆さんにちょっとね、ツイッターの方でお伺い立てていたんですけど、まあ関ヶ原に参戦したらっていう意見が多かったので、ちょっと検証を今やっているんですけど、ね、関ヶ原の戦いに幸村が参戦するパターン、かなりね難しいですね。というのがですね、幸村が参戦するパターンだと家康の本陣に継承するっていうイベントが起きて、戦闘が起きるんですけど、真田勢5000に対して徳川勢1万で合戦、野戦が始まるんですけど、これがねどうしても勝てないんですよ。なんとかその幸村が勝つための算段がないものかなと思って、ね、何回か検証してるんですけど、やっぱり徳川勢1万、そもそも武将が優秀な上に数が倍っていうところもあって、どうしても勝てなくて困ってるんですね。なんかこんな攻略終わりよとかっていうのがあればですね、まあ、ちょっとぜひぜひ教えていただきたいんですけども、普通に正面からぶつかるともちろん勝ち目が全くないんですが、とはいえ何か有効な戦法を持ってるわけでもなく、かつ、幸村しか操作ができない、残りの4部隊に関しては同じように動き出すので、どうしてもねうまく徳川を攻められない状態が続いていると思ってるんですよね。で家康はっていうと後ろに控えていて前に出てこないので、その残りの4部隊を倒した後に家康を出るっていう形なんですけど、終わりですね、その時にはもうすでに兵力がカスカス、もしくはそもそも家康までたどり着けないなんていう展開になってしまって困っているんですよね。なんかあれうまく攻略できたっていう人いれば、ぜひぜひその攻略方法を教えてほしいなと思ってるんですが、そう話してる間に六古城は取り返したんですが、安藤家の方が伊達が攻めていて安藤家を取られてしまいそうな、そんな展開になっています。で今二大大国といえば長尾北条なんですが、この長尾北条に次ぐ力を持ちつつ、を始めましょう、報告いたしますぞ、先月の収支です、報告いたしますぞ。伊達を吸収完全にすることができれば、本当に長尾北条と並ぶ新たな大国として名を馳せるかなって感じなんですよね。安藤家は今伊達に取られてしまったんですが、なんとしても伊達をこれ以上勢力を大きくさせない。で、南部攻め、大崎家攻め、命令を下され、報告いたしますぞ。先月の収支です。報告いたしますぞ。南部攻めが終わったら、開始していこうかなというところですね。ここに来てまだなお水戸城が落ちていないっていうね。やっぱ山城は強固ですよね。強いです。騎乗します。で武将騎乗します。でいうと太田道館に頼っていたところが信玄はじめ武田の優秀な家臣団が一気に加わってきたので、この家臣団をですね、まあ後々チリチリに各城に派遣していくんですが、まずは箕輪城に集結させて、おこうかなということでこの後操作をしていっていますね。石川城をさらっと落としたいなというところで勝手に勝手にしたので、敵将捕らえたり、我に打てぬ敵なし。これで石川城も抑えて、表情を始めましょう。いよいよ南部家も水戸城をはじめ残された城は2つかなになってるっていうところですね。
まあ、たださすがの水戸城ももうここまでね周りの城落とされると厳しいんじゃないでしょうかね。もうあとは我々からすると総攻めをかけるだけなんですけど、騎乗するぞ。報告いたしますぞ、報告いたしますぞ。さあこれで今城落として残すは水戸城だけ。城へ戻る、戻るぞ。で武将の数 も武田を滅ぼしたことによってだいぶ潤ってきているので、各軍団に武将をね十分に割り振れるようになってきています。報告いたしますぞ。先月の収支です。戻ります。登場を始めましょう。報告いたしますぞ、報告いたしますぞ。ここで軍団を一つ、相馬家を一つ作る感じですね。相馬に北の支配を任せるというところです。でもう武将もご覧の通り、右のスライダーがぷわーっと長くなっ短くって言った方がいいのかな、なってるようにね、武将もかなり豊富になってきましたからね。で箕輪城の方には信玄はじめ武田の旧臣をガガッと入れていきます。真田幸高の知略107とか半端ないですね。もうほんとに武将の質量ともに、全国トップクラスに一気に躍り出ましたからね。あとは南部攻めで失った兵力が回復したら伊達総攻めで、この時には一応長尾家にも援軍を頼んでですね、まあ長尾が大きくなってしまうっていうところはあるんですけども、まあ割と短時間で伊達との戦いに終止符を打ちたいなと思ってます。で冒頭お話したように北条につくか、あるいは長尾とつくか、最初にですね、そこに関してはまずは北条とは奥さんがね、北条家出身というのもあるので長尾と決戦に及ぼうかなとは思ってるんですが、そこはちょっとね展開情勢見ながら決めていきましょう。兵力でいうと伊達が6万で総動員兵数ですね、上杉が5万5、6千だったかな、今ちらっと見た感じだと、まあ、かなり拮抗してるんですが、これ南部攻めでだいぶ兵力失った結果ですからね。兵力が回復してくれば伊達をしのぐ兵数動員できるんじゃないかなと思ってます。というところでですね、まあ、今回はちょっと収録時にマイクの電源を入れ忘れるという失態を晒してしまった結果、実況はね後からお届けするっていう形になりましたけども、はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。